い、皆さんこんにちは、カタリストレイナです。本日は埼玉県春日部市にありますどこでもライフさんのところにやってまいりました。最近ね来たばっかりなんですけど、はい、もう一回、はい、今回もよろしくお願いします。社長の浜中さんです。はい、よろしくお願いします。で今回新しいやつできたよっていうご連絡をいただいたんですけれども、はい、何ができたのか教えてください。はい、こちらですね、エブリーベースをとしました、はい、まあ、従来からある弊社の NI というモデルなんですけれども、はい、こちらに、電子レンジ搭載モデルを作ってみましたので、はい、ぜひご紹介させていただければと思います。はい、前回拝見させていただいた時には、電子レンジ乗ってなかったんですけれども、もともとスペックの大きいサブバッテリーとして使えるものを、はい、ゴールゼロの、はい、バッテリー使ってらっしゃるので、はい、ニーズが多かったっていうことなんですかね。そうですね、バッテリー自体がゴールゼロのイエティっていうものを標準で積んでたんですけれども、もともと 1500W の、インバータも入ってまして、はい、でせっかくコンセントも使えるものがあるのでということで、お客様の方からもやっぱり電子レンジつけられないのっていう、はい、ご要望が結構いただいてまして、はい、それで制作に至りました。はい、はい、ではそこのね変化したところも含めて拝見させてください。はい、よろしくお願いします。ではこちらですね、はい、はい、お邪魔します。後でね展開とかもしていただこうと思うんですけど、はい、一番の今回変化した目玉ですね。はい、はい、ということでこちらですね。はい、こちらになります。実際のところあれですか、何ワットぐらいのやつが乗ってるんですか。何ワット、はい、こちらは、はい、本当に、まあ、電子レンジとしては単機能って言いますか、うんうん、一般的には、まあ、温め機能の電子レンジになりますので、まあ実際はこれ何ワットだったかな、500-600ぐらいのクラスになります。すいません、ちょっと、じゃあ暖かくするのには十分な感じですね。そうですね、はい、うんうん、まあ本当に普通の家庭用のやつっていう感じ、はい、そうなります。で温められるので、はい、ちょっとなんかぬるくなるとかっていうことはない感じですよね、はい、ちょっといいですか、開けて。どうぞ。でねん、またこのデザインがいいですね、この。そうですね、ちょっと NI に合うようなものを選んで。さすがデザインにこだわった浜中さんの。これ締めてここにあっても、この黒を基調としているところが非常に合ってますね、はい、ありがとうございます。かっこいいやつを選んでくれてる、嬉しい。でどれぐらいここが実際に大きくなっているのか教えていただけますでしょうか。はい、寸法で言うと、まあ、このぐらいなんですよ。このぐらい、このぐらい20センチかな、18センチ。実際寸法上は12センチ。12センチなんですか。です、ね、はい、あ、そんなもんなんですね、はい、へえ。そう、以前はここに収納ボックスがついてました。ちょっとね収納も拝見してみましょう、はい、あ、本当だ、結構奥しっかり入ってるのでここがあったんですね。そうですね、収納これすごい好きで、いろいろ整理できていいなって思ってて大好きだったんですけど、ここね閉めるとこういう感じで、開けるとこういうふうに使えるっていうのだったんですけど、ここにじゃあ電子レンジ置きますよって言った時にもう12センチ経ったの、はい、で一番の特徴としては、はい、足が自由に動くっておっしゃって、はい、そうですね、今回電子レンジをこう搭載するにあたって、はい、やっぱりそれなりに電子レンジ自体重さもありますし、うんうんうん、この家具のボリュームが大きくなるということで、はい、ね、その強度的なところも考えつつ、はいはい、家具の変更を検討したんですけれども、うんうん、幸いその強度的な問題は NI は、まあ、こういうブリッジ型に家具を組んでいるので相互でこう突っ張るような形、うんうん、あと重さは棚でしっかり受け止めて、うんうんうん、この下に当初はまあ補強がいるかなと思ったんですけれども、うんうん、非常に丈夫にできてますので、はい、ここの足、いわゆる寝ていただくと足が来る部分ですね、はい、こちらの方に邪魔なものが一切つかず、うん、はい、電子レンジを乗せられたっていうところもポイントだと思います。おー、はい、すごい。
だから今この元々のスタイルだとここに何もなくてすっきりしてるので、ここから本当ここまでしっかり足伸ばせる形になってるのをそのままにした状態でさらに機能を追加して電子レンジを入れることができたっていうことですね。はい、でベッドからのこの板の高さも変わってませんので、はいはい、じゃあ本当にここだけ伸びただけと、はい、いうことですね。はい、そういうことになります。あ、そうするとね、テーブルの大きさもそんなに12センチしか変わらずに済んだってことですよね。はい、逆に言えば、はい、おお、じゃあせっかくなので、はい、あちらの新しい車両でもう一回一個説明していただいてもよろしいでしょうか。はい、エブリィの後ろ側、こちらについているのは、はい、テーブルの、そうです、こちらは、まあ、従来通りですね、はい、テーブルを取り外していただいて、はい、こちらにつけていただくことが可能です。おお、はい、で足を出していただくと、はい、こんな感じで外で使えると、はい、この大きさでも十分に広く使えますね。そうですね、まあ、お二人で使う方がこの車多いので、はい、お二人であれば十分十分ですね。まあ、一人か二人ってことですもんね。そうですね、はい、入れるのはねお二人なので、はい、まあ、日常使いではねもっと入れる、いろいろね運んだりとか、はい、ね、人数も4人までは乗車定員としてなってますけど、はい、まあ、泊まりに行くとなったら二人が限界かなということなので、はい、十分な、はい、広さのテーブルです。そしてこちら側もいいですか、はい、このボタンを、はい、押してからのデデンと、これ大好きなんですけどこの収納ですよ。なかなかやっぱり私たちもエブリィに乗ってるのでよくわかるんですけど、はい、収納大事だなっていつも思うんですけど、はい、それがもう簡単に引き出して一番奥までちゃんと使えるようになってる。そうですね、であとここがレールにこうストッパーついてるので、うんうんうん、そうですよね、一番開けていただくと、はい、まあ、坂道とかで閉まらなくなるんですけれども、はいはい、よく解除していただくと閉まります。で走行中にやっぱ開いてしまうので、うんうん、ここにロックがありまして、あ、開かなくなります。あ、はい、しっかりガタガタも言わない。そうですね、でここがまた特徴的なんですね。そうなんです、全開ストッパーがついてるのは一番開けた時だけになるので、はい、その途中ってこう動いてしまうんですね。で、まあ、我々も実際に使ってみた時に、うん、こうちょっと取り出したい時とか、はい、あります、あります、はい、このぐらいでいい時、わざわざこう全開まで開ける必要がない時にやっぱりどうしても動いてしまうことが多々ありまして、はいはい、でこのロックを使って途中でこう簡易的に止められるようにどこでも、この閉まってる時のロックを使ってこのゴムをですねロックで押さえてあげるようにちょっと考えまして、うんうん、簡易的に、はい、ロックがかかるようになってます、うんうん、動かなくなる。そうですね、好きなところでゴムの間は好きなところで止めることができる、はい、いうちょっとした機能もつけております。はい、そしてあげることによってちょっとだけ引き出したい手前に便利なものをよく使うものを置いといて奥にはあんまり使わないものを入れとけば、はい、本当にちょっとしたものをすぐに取って で、ね、はい、でまたすぐしまえる、はい、こちらの左側のスペースは何になっていらっしゃいますか。はい、こちらはですね、先ほどお話少し出ましたけれども、はい、前の部分にバッテリーが入っておりまして、ゴールゼロの AT、はい、1500ワットのインバーター付きのものが載っているということですね。はい、で残りは収納としてお使いいただけるように、うん、はい、スペースとして空いてますので、はいはい、これはつなぐときはどんな風につなげばいいんですか。はい、通常は前の面で、はい、AC コンセント、はい、走行充電、はい、それから 12V の出力ですね、はい、3本つながってるんですけれども、うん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 、はい、こちらのあと一つ AC の充電がこの車できるようになってますので、はい、こちらにコード挿していただくと、はい、外部コンセントが標準装備なんですけれども、うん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 、こちらのコンセントをつないでいただくと AC でもこの付属のアダプターを使っていただいて、はい、AC でも充電できるようにはい、なってるんですけれども、うんうん、そのコンセントをそこにつないでいただければ、はい、バッテリーにここの電源が
入っていくと、はい、AC 充電できるようになってますので、お、はい、ですので機能としては走行充電と AC 充電両方は標準装備の形に、はい、なってらっしゃるということですね、はい、あとはあのお家に持っててそれこ そ, その AC 充電というか、はい、あの普通のお家のコンセントで充電してっていうこともできるので、はい、あのどっか行って RV パークとかで電気バンバン使えるよっていうところに行った場合はこちらから充電すれば、はい、もうすぐに充電できるってことですね、はい、まあ、AC 充電もあの通常はお家で充電するものなんですけれども、うん、はい、まあ、弊社では外部コンセントをつけることによって車に乗せたままでも例えばご自宅の駐車場でも家に持っていかなくても持っていかなくていい、はい、AC 充電できるようになってます。はい、そこ便利ですね、はい、空いたスペースはもう自分の好きなように収納として使えるってことですね、はい、でも嬉しいですね、なかなか。であと収納としてはこちらにももうちょっとあるんですね、はい、そうですね、こちらが、はい、まあ、マガジンラックでしたり、ね、あと小物をちょっと入れといていただけるように、うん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 、はい、まあ、空いてるスペースなので、はい、まあ、潰してしまうのももったいないので。そうですね、はい、もったいないですね、ちょっとでも、そうですね、はい、収納は欲しいところです、はい、そうですね。でさらにこちら側は今テレビはあのこちらの画面はオプションでは、はい、こちらがオプションのモニターになりまして、うんうん、はい、基本的にはあの HDMI を搭載しているモニターになりますので、まあ、これであのお客様がその何を見たいかによってご要望に応じてその、うん、はい、例えばナビゲーションと接続して地デジを映したりとか、はい、あとはまあ HDMI があるのでもうお客様の方で好きなものをつないで後ろで使っていただくという、もう単体のモニターという形のものになってます。今はあの結構何を見るかっていうのもそうですね、すごく幅が広がってますので、はい、お客様のまあニーズによってご相談いただけるようにしております、うんうんうん、はい、あとこちら電源も使えるようになって、はい、そうですね、標準装備で、こちらの、USB コンセントと、うんうん、あと AC コンセントが標準装備になってます。はい、でイエティの AC の電源をスイッチ入れていただくとこちらに 100V が使えるようになっています。なるんですね。でイエティを使ってなくスイッチ入れなくても、はい、こちらの外部コンセントをつないでいただくと、はい、自動的に切り替わってその電源がこちらに、こちらにも出てくるようになるんですね、はい、なってますので、なるほどなるほど、 RV パークとかをご利用の際は外部電源をつないでいただくと、はい、バッテリーが減らずにコンセントが使えるようになると直で、はい、はい、もうこのねアイアンのこれがすごい素敵なんですけど、ちょっとしたねものをあの、はい、タオルとかかけたりとかコップとかね、シェラカップとかかけても可愛いし、そんな感じでも使えますし、このオプションではなく こちらの網というか、はい、こちらはもうもともとついてくるやつですね、はい、ここになんかねかけてもすごい小物かけたら可愛らしくなりますね。そうですね、はい、あとはライトはここに2つついている状態ですかね、はい、このライトはどこで操作をするんですか、はい、これはあの電子レンジの前側に集中スイッチがあるんですけども、あ、そうなんですね、はい、こちらで操作いたします。あ、これですね、このパネルがまたかっこいいですね。ありがとうございます。あの、はい、業者さんに特注で作っていただいてるんですけど、あ、そうなんですね、はい、すごいこのパネルがきちんとこうちゃんとどこでもライフさん用になってるので、はい、すごい素敵です。やっぱりいいですね、とてもあの雰囲気がそのままこうここにまで浸透している感じがしますね。じゃあここ押してもいいですか。はい、どうぞ。これを押すとつく感じですか。はい、はい、つきます、はい、これは、メインパワーウィンドウのスイッチですね。あ、パワーウィンドウ、あ、はい、ここですか。そうです、この車あの従来よりそのパワーウィンドウが鍵を差さなくても動くように、はいはい、サブバッテリーの電源から、はい、動くようにしてますので。お、じゃあこれでこの状態で、そうです、ドアが閉まってないと動かない、動いてくれないんですよ。なので、はいはい、もしよろしければこちらからドアを閉めていただいて、はい、おすると鍵がなくても、はい、そうなんですよ、めんどくさいんですよ、いちいち回さないといけないから、はい、それがないのはすごい嬉しいですね。そうですね、この機能も標準でお付けしてます。あー嬉しい、はい、じゃあちょっと下からどんどんつけていきます、はい、ででん、あ、これで後ろの2箇所がついて、ね、これで前がついてくる、
これは何ですか。このスマホ回してみてください。いいですか、回して。ああ嬉しい、間接照明、はい、しかも調光しますねこれは、はい、あいいいい、もう寝る時になったらこの間接照明のちっちゃいやつだけでもうすごい素敵ですね。そうですね、やっぱりあの実際に夜お使いいただくとすごくあの感じるんですけれども、はい、このまあメインの照明が明るすぎちゃうっていうことが結構ありまして。そうなんですね、はい、まあ、間接照明っていうとこうおしゃれなイメージで取り入れられてるっていう思われがちなんですけど、あの意外とこれが活躍してくれます。そうですね、はい、本当本当寝る前だったらちょっとねライティング落としていきたい時もあるの で、ね、はい、いいな、調光がまたいいですね。そうですね、ポイントです。はい、で最後はここ、はい、これは何ですか。あこれはですね、はい、ちょっとやってみます。はい、開けます。そうするとドアを開けることでつく、あの普通の車のライトと一緒ですね、はい、そうです、あの純正のそういうライトの機能を前だけに持たせてみたんですね、はい、おお、はい、これちょっと今回新機能なんですけれども、これは標準でついてくるんですか。標準で、はい、お付けするように。おお、じゃあ前のやつはそれついてなかったけど今回のやつからは前の部分が、はい、そうですね、新しくなります。なる、はい、でドア連動で、まあ、ついたり消えたりする、うん、車の照明と同じ機能なんですけれども、それをメイン照明のその片側だけ使ってやっておりますので、はい、あのもちろんドア閉めると消えるんですけれども、はい、あの室内照明として使うときは先ほどの照明のスイッチを入れていただくと両方ついて。なるほど、はい、じゃあ通常は室内照明は切っておいてこの前が普通に使えるようにだけしとけば、そうです、ね、日常使ってる時は普通の車と同じように使えるように、はい、一つだけつきますよ。おお、それがまたいいですね、はい、それでまあこのスイッチがじゃあ何かっていうと、どうしても逆に言うとドアを開けると1個ついてしまうので、はいはい、例えば1人寝ていて1人おトイレに行くときとかどうしても開けると眩しいので、そういうときはその一つ切ることもできるんですね。ああ、なるほど、はい、今メイン照明ついてるんでこれで2つく、開けると一つだけつく、で一つだけついたのをここで消すこともできるっていう。あ、はい、そうですね、そっちの消す機能も必要ですもんね。そうですね、はい、必ずついちゃうと困るときは確かにありますね、はい、はあ、すごいいいですね。みるみるランド、はい、で反対側に回ってきました。でそうすると分かると思うんですけどこちら側にも収納スペースがあります。よいしょ、よいしょ、開けてあげるとちゃんとここでカチッと止まって、結構この広さありますね。そうですね、あの高さはそんなにやっぱり頭のここのクリアランスがあるので、はい、あまりボリューム出せないんですけど、はい、まあ、ここの底面が広いので、うんうん、まあ、ティッシュの箱とか、はい、あのも入りますし、十分入りますね、タオルを入れていただいたりとか、うんうんうん、日用品を入れてすぐ取り出せる、はい、でスカンドシートからすぐアクセスできるのもいいですね。そうですね、はい、はい、そしてあとこちら上のところも収納として使えるんですかね、はい、この部分、はい、そうですね、こちらも使っていただくと結構便利、意外と便利な棚なんですけど、これもやっぱり高さがそんなにないんですけれども、はい、あの広くて面積があるので、はい、例えば畳んだ毛布とか、はい、あの枕とか、はいはい、割と、まあ、おすすめは軽いもので、うんうん、はい、寝るときにこうさっと取り出せる、はい、いうものを入れていただくと非常に便利かなと思います。便利に使えるんですね、はい、じゃあこちらベッド展開もお願いしてよろしいでしょうか。はい、分かりました。純正のシートを倒して背もたれだけ倒すんですけれども、はい、ヘッドレストを外していただいて、はい、で運転席が邪魔な時は少し倒していただいて、はい、でこれが弊社のオリジナルの NI 用のベッドフレームなんですけれども、うんうんうん、こちらをすごいですよね、ヘッドレストのところを使います。はい、で刺すとロックがかかるので、うんうん、こう抜けなくなるんですね。安心ですよね、はい、ここガタガタしないっていうのがすごく。で前に伸ばして床に下ろしていただくだけで、はい、あとはこのマットを後ろから引っ張ってきて
置いていただければ片側がこれで完成します。すごい。すみません。こちらのヘッドレストは、そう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 、そこにここに収納できるように収納できます。ちゃんとなってるんですね。そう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 でした、そうでした。外したヘッドレストも邪魔にならず。ならない。でしかもこの空間がしっかり収納としてもね機能してくるっていうのがすごく嬉しいですね。はい、そうですね。どうしてもやっぱり軽自動車のキャンピングカーっていうと、うん、あの収納っていうのが課題になると思いまして、はい、でこの車を開発するときに、まあ、後ろの収納引き出しともそうなんですけれども、はい、こちらも無駄にはできない空間として、うんうん、あのどうしてもこうベッドに足を立てると、はい、ここにこう邪魔なものが立ってしまうので、そうなんですよ、できるだけその足が邪魔にならないようにって言って作ったの。ちょっと斜めなんですね。そうですね。ここも実は大きなポイントですね、はいはい、これ直角だと確かに安全っていうかそのちゃんと眠れるっていう点においては問題ないですけど、収納という機能に関しては前についてくれてることによって、はい、ここの空間がより広く活用できますね。そうですね。なので、あの旅行のボストンバッグなんかも、うんうんうん、十分入りますね。ちっちゃなコロコロだったらね、はい、キャリーケースみたいなのも、そうですね、ね、全然入れられると思います、はい、なので寝るときにあのよりそのベッドの上にこう荷物が出てない状態で、うんうん、そうですね、あの上の棚とかあとテーブルの上も寝るときの物置き場としては活躍します。そうですね、ベッド下と使っていただいて、はい、よりベッドがこう広く使えるように工夫してます。ありますね、はい、同じように、ヘッドレスト取りまして、はい、こちらのベッドフレームを差し込んで、失礼します。はい、これです。あ、少し前にしてあげるんですね。そうですね。これでフルベッド完成です。フルベッド完成、すごい早いですね、はい、このフルベッドサイズはどれぐらいですか。はい、長さが182センチで、はい、幅が115センチであります。はい、ちょっといいですか、はい、乗らせていただいても。あ、やっぱりいいですね。ちゃんとね、ここあの結構この高さがあるから、はい、座るのどうかなって思う、はい、と思うんですけど、ここの高さはしっかりちゃんと出ているので、はい、あの全然普通に座れます。で、あとはそうですね、ここに来るとここのアクセスがすごい楽になりますね、はい、全然よく見えますし、中に何が入ってるかを把握するのもすごく楽ですね。で、あとこちらの広い、はい、でテーブルはテーブルもあの、うんうん、このレールの範囲で稼働するようになってますので、ちょっと手前にこう引いて、そのままで大丈夫です。あ、このままでいいですね、はいはい、このままじゃあ引いてあげて止まるところまで引いていただくと、あ、すごい、めちゃくちゃ前に来ますね。あ、これだと食べやすいですね。なんかこれがあの上の棚があるので、ここをあのテーブルが奥にあるとちょっと取りづらいなって思ったんですけど、手前まで来てくれるので、そうすると全然問題なく、はい、はい、食べやすくなります。で、寝るときは逆にそうですね、これを奥に、はい、ずっと止まるところまで針を押していただくと、あ、すごいすごい、ここの空間が広くなって、はい、足をねちょっと折り曲げるのでも楽な感じになります ね。膝が立てれるような、まあ、寸法取りで、うん、テーブルの幅ですとか位置を検討しましたので、あ、起き上がるときにこう膝を立てたりっていうのも邪魔にならないように。あ、そうですね、はい、あとはどうしてもやっぱり寝てる間に無意識にこう膝立てた時に、はい、上に物が乗って下からドンって、そうですね、ガツガツ当たると物が倒れてしまったりとかするので、はい、そのあたりもなるべく干渉しないような位置で、はい、考えております。なってるんですね。これはちなみにもともとついてるんですか、このライティングは。あ、そうです、あの弊社の方で NI の標準装備で。あ、そうなんですね。そう、うちのエプリンにこんなついてないよって思ったので、はい、あ、じゃあこれで必要な時は明るくすることができるってことですね。はい、そうすると、うん、はい、すみません、ドアの開けた時に、うんうん、夜荷物を後ろで、そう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 、積み下ろしした時のための用途でつけたんですけれども、うん、あの実際はドアを開けてテーブルを外につけた時の照明としても、はい、あ、役に立ちますね、はい、使いますので、うん、便利。じゃあちょっと寝かせていただきます。結構広い、はい、余裕です。後ろ、後ろじゃない、足元も頭のところも
ちょうどいい感じで私は寝られますね。165センチなんですけど、やっぱり180はあるということなので結構ゆったりな感じですね。そうですね、はい、うん、でより身長が例えばある方どうすんのなんていうお話を、はいはい、よくいただくんですけど、はい、エブリィ助手席がこう倒れます、ね、バタンと倒れますので、はい、例えば必要に応じて枕とかを逆にこっちにそうですより長く使っていただくことはできますので。お、はい、そうですね。そうするとあれですね、ここギリギリまで持ってきてあげた上 で、はい、でここに枕を乗っけてちょっと大きめのものを乗っけてあげると、はい、頭ここを超えてかなり、はいはい、出した状態でよく寝れちゃいますね。はい、あ、これはいいな、落ち着きますね。非常にこのベッド空間が広いので楽しいですね。そうですね、いても意外とお客様にはとにかく実際に乗って座っていただくんですけれども、はいはい、見た目思ったより空間取れてるねっていうお話はよくいただきます。はい、そう思います。はい、確かに天井近いので、じゃあそのなんだろう、すごい広さがあるかって言われたらないんですよね。だけどやっぱりその荷物をどうするかって軽の自動車の時ってすごく問題だと思うので、はい、それがこの奥行きだけで解決できるのであれば居住としては問題が全くないので、非常に考えられた設計になっているのかなって思います。でさらにあれですね、ここから直接撮りたい時はこうやって中からもアクセスができるようになってるんですね。はい、なので物は必要だなっていう時は下に入れてしまって、よいしょ、こういう感じでこちら側もアクセスができるようになっていると。そうすると本当にたっぷりの収納が下にあるので、とてもこちらの居住空間のところ進出してこないっていうのは嬉しいですね。どんなお客様に選ばれてますか？はい、やはり例えば一番多いのはご夫婦2人のお客様が、はい、多いんですけれども、はい、最近では、だんだんその女性だけで、うん、グループでお出かけになる方がそれぞれ女性の方がご購入いただくことも増えてきてますし、 あとはその若いカップルの方でも、うんうんうん、ご購入が増えてきているので、うんうん、よりその幅は広いお客様層に広がってきてるかなとは思います、うんうん、はい、なんか運転のしやすさとデザイン性の良さと、はい、そしてこの収納力があるので、はい、日常を使いながらもちょっと旅に出たいなっていう時にすぐに対応できるようなモデルで、しかも簡単じゃないですか、はい、でやっぱり女性だとちょっとおしゃれもすごい大事だと思うので、はい、本当に日常使いをしながらちょっとお出かけする時もお友達と一緒に行ったりとか、すっごい気分が上がりますね。そうですね、うん、はい、そういった意味では、まあ、幅広いお客様層に、うんうん、ご評価いただいているのかなと思います、うん、はい、あとなんか日常的にね、やっぱり4人まで座れるっていうのもすごく便利なんじゃないかなって思いますね。はい、セカンドシート、まあ、もちろんフロントシートはもちろんなんですけど、セカンドシートはもう純正のまま全く改造を加えてませんので、はい、通常のなんて言うでしょう、軽のワゴンとして4人乗車でしっかり純正のベルトも使えてっていうところの意味では、日常使いも、うん、はい、非常に便利に使えると思います。そうですね、はい、あと結構そのキャンピングカーってわからないのがいいっていう方もいるじゃないですか。多いですね、はい、ってなってくると本当に外に何かついてたりとか、オプションでつけなければ、はい、そのままのエブリィの状態でいけるので、はい、中だけねこんなに素敵になって機能的になってますけれど、本当外から見た時には全然気づかれないで、はい、お出かけまでできちゃうっていうのがすごい嬉しいですね。はい、そうですね、職場にねいつもこれで乗ってってて、はい、で今日は行くよって思ってても黙ってても、はい、誰にも気づかれないみたいな、はい、使い方もできそうで楽しいです。はいはい、じゃあせっかくなので、はい、ご覧の視聴者さんにメッセージお願いします。はい、エブリィをベースとした、弊社の NI というモデルになります。今回ご要望にお応えして電子レンジを搭載したことによって、またお客様のニーズで選んでいただける幅も増えましたので、うん、
ぜひ幅広いお客様にご検討いただければと思います、うん、よろしくお願いいたします、うん、はい、ということで今回もいろいろ教えていただいて、はい、どうもありがとうございました、はい、ありがとうございました。